んこんにちは、ウプ主のシュラウドです。皆さんこんにちは、アシスタントのシュラミです。今回はパソコンパーツではないのですが、こちらのジャンクレンズを購入したので、このジャンクレンズの清掃をやっていこうと思います。清掃って掃除するだけ？それなんですが、このレンズ、中にチリとかホコリとか入っているんですよね。そんなレンズの中のゴミなんて掃除できるの？まあもしよければ最後まで見ていってください。それでは本編行ってみましょう。ということで今回購入したこちらのレンズなんですが、ソニー製の E マウントレンズ、SEL18200LE というレンズとなります。なんだって？いやだからソニー製の E マウントレンズ、SEL18200LE というレンズとなります。ちょっと何言ってるかわかんない。レンズにもいろんな型番がありまして、今回の SEL18200LE というレンズなんですが、SEL はソニー製の E マウントレンズという意味で、18200は焦点距離が 18mm から 200mm までという意味で、LE はライトエディションの略になります。ほう。つまりこのレンズはソニー製の E マウント対応カメラに対応した、焦点距離が 18mm から 200mm まで撮影できる軽量化されたレンズってことになります。で、これいくらだったの？これですか、このレンズは、19,800円でした。は、高くない。しかもジャンク品です。いやちょっともうあんたの頭が意味わかんないんだけど。確かにジャンクのレンズに2万は高いと思いますよね。ただですね、このレンズ、新品だと約7万円するんですよね。新品、7万。中古でも4万円前後するようなレンズなんです。ということは中古相場の半額だから安い。と。はい。はいじゃない。で、このレンズの中にチリとかホコリが入っているんですよね。そちらも確認してみましょう。こちらのフロントキャップを外して、こちらがフロントレンズのチリやホコリになります。いやどれ？ちょっと映像ではわかりにくいので写真にしてみましょう。ちょっと光の反射で見にくいんですが、こちらがチリやホコリとなります。あー確かに白い何かがついているわね。とりあえずこのゴミがある状態で撮影をしてみました。その時の写真がこちら。これが焦点距離 18mm で撮影した時です。本来ゴミとかあると写真の中に白い斑点とか何かしら映ったりするみたいなんですが、素人なんでどれがゴミだかわかりません。皆さんはどれがゴミだかわかりますか？私もわかんないわね。では一応このレンズの最大 200mm まで伸ばして撮影もしてみたのでそちらもご覧ください。うわ、近いわね。ちなみに撮影した位置は先ほどと変わりません。で、これでもゴミがどれだか私にはわかりませんでした。まあでもとりあえずこのレンズがかなり広域からズームと万能なレンズっていうのがわかったんじゃないかなと思います。まあ確かにズームはすごいわね。一応もう一度。焦点距離 18mm。焦点距離 200mm。焦点距離 18mm。焦点距離 200mm。もうわかったわよ。あんまりゴミが映ってる感はわかりませんでしたが。続いてせっかくなのでこのレンズの中に入ってるゴミを掃除していきたいと思います。まさか分解？いやもっと簡単な方法で。シュララ。本来カメラの清掃灯には、こういったブロワーと呼ばれる空気を出す道具でホコリなどを飛ばしてきれいにするんですが、これは表面や外側についたものに対して有効なんですよね。これをレンズの中やカメラ本体の中に吹きかけると、ゴミが中に入ってしまう場合もあるので割と注意が必要だったりします。で、今回これでさっきの中のゴミを取るの？さすがにこれでは中のホコリを取ることができないので、今回はこちらを使っていこうかと思います。何？風を送ってダメなら吸ってやろうということで、掃除機と、こちらのペットボトルを利用していこうかと思います。そんなので綺麗にできるの？わかりませんが物は試しなのでやってみようかと思います。あくまでジャンク品の清掃なのでカメラ内部やレンズの清掃はきちんとした方法をご利用ください。こんな清掃やるのはあんただけよ。それではやってみましょう。まず最初にこちらのペットボトルなんですが、このままでは利用できないので、この底の部分を開けていきたいと思います。で、この底の部分を開けて、レンズと合体する。そんな完成イメージでやってみたいと思います。それではカットしていきましょう。カッターでくるくる切り込みを入れていきます。くるくる。くるくる。はい、ということでこんな感じで切り終わりました。中に残ってる水分をサクッと拭いて、サイズの確認をしてみます。いい感じに収まりそうですね。
ただこのままだと切ったところがギザギザでレンズの外側を傷つけてしまうかもしれないので、マスキングテープで切り口の補強をしていきます。まあ気休め程度なんですけどね。では次に反対側、こちらの掃除機の吸い込み口とペットボトルを合体させていきます。謎の合体音が。で、このままだと空気が漏れてしまうので、こちらは養生テープでぐるぐる巻きにしていきます。とりあえず空気が漏れないように止めていきます。こんな感じですかね。そしたらこちらを掃除機につないで、はい、これで完成。吸い込みのチェックもしてみましょう。お、いい感じですね。それではこちらを使って実際にレンズ内のゴミを吸い取っていきたいと思います。果たしてゴミは取れるのか、はたまたレンズが壊れるのか。え、シュララ。それでは早速レンズのホコリ取りをやっていきましょう。一応まだホコリが入ってるのを確認しています。こちら側から吸ってもホコリは吸えないので、本体接続側から吸い取りを挑戦していきます。ということでこちらから吸っていきます。それではいきます。3、2、1。あ、どうやら空気の逃げ道がなかったみたいで、ペットボトルが潰れちゃいました。なので次は少し隙間を空けながら吸っていきたいと思います。吸い込み音を入れているので、うるさいと思った方はミュートにしてください。ここから少し吸い込みの様子を見ていただきましょう。音量は先ほどより落としてあります。確かにこれだとレンズの中まですごい空気を吸ってそうだけど、これレンズ大丈夫なの？いや、これレンズの中ってかなり複雑な構成をしてるので、ワンチャン壊れる可能性もあります。なので、もしこれをやられる方は自己責任でお願いします。ということで約1分ほど吸ってみました。実際に中のホコリが取れたか見てみましょう。あれ？レンズの真ん中のゴミがどうやら取れていないみたいですね。仕方がないので、2回目も約1分ほど吸ってみました。ペットボトル弱すぎる。ということで、こちらが約2分間、ダイソンで吸われたレンズになります。いや、これだけじゃ違いがわからないわよ。では2つ並べてみましょう。左が掃除機前で、右が掃除機後となります。右側の水色の丸は、掃除機前に比べてチリっぽいのがなくなってました。右側にある赤い丸は、割と大きいゴミみたいですが、こちらは残念ながら取り切ることはできませんでした。お、でも掃除前に比べたらこの大きいの以外はだいぶ綺麗になったんじゃない？それはありますね。ところで掃除機ですってこのレンズ壊れてないの？それなんですが、試しにカメラに取り付けて動かしてみたところ、特に問題はなさそうでした。最後にせっかくなのでこのレンズを使って撮影してきたものを載せて終わりにしたいと思います。はい、ということで今回は、ジャンクのレンズ、ソニー E マウントレンズ、SEL18200LE を掃除機で掃除してみた、でした。あんだけ掃除機ですってもレンズが壊れてなかったみたいでよかったわね。ですです。実は掃除機をやりながら、これで壊れたらどうしよう、ってずっと思ってました。まあとりあえず壊れてなくてよかったです。ということで本日はここまで。もしこの動画が面白かったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。シュラララじゃんけん、じゃん、けん、ポン。またねー。